さて、今まで16週間のやり取りについて見てきました。これまでの結果をまとめていきたいと思います。ここでは次に述べる6つの数字が時間が経つにつれてどのように変化していったのかに着目します。まず1つ目は市場からの注文数です。2つ目は最終顧客の在庫数です。3つ目は最終顧客が出す注文数です。4つ目はサプライヤーの在庫数です。5つ目はサプライヤーの主催担当者が工場に出す生産指示の個数です。6つ目は工場で生産中の個数です。生産週1、2、3の3つの合計値で考えます。以上の6つの個数に注目していきたいと思います。まず最終顧客に注目して市場の注文数、顧客の在庫、顧客の注文数について見ていきましょう。市場からの注文数と最終顧客の出す注文数の2つをまとめたのがこのグラフです。横軸に何週目かを、縦軸に個数を示しています。赤色の線が最終顧客のサプライヤーへの注文数を、青色の線が市場からの注文数を表します。グラフでわかるように、最終顧客は市場の需要よりも多くの注文を出していたことがわかります。次に最終顧客の注文数と在庫数の2つを比べてみます。赤色の線が最終顧客の注文数を、緑色の線が最終顧客の持つ在庫数を表します。10週目までは赤色の線、つまり注文数の方が多かったですが、11週目からは緑色の在庫数が大きく増加しています。これは1週目までの多めの注文が積もり積もって在庫が増加していったという結果となります。次にサプライヤー側に注目してみましょう。顧客からの注文数、サプライヤーが保管している在庫、工場への生産指示に注目します。最終顧客からの注文数とサプライヤーの工場への生産指示をまとめたのがこのグラフです。青色の線が最終顧客のサプライヤーへの注文数を、赤色の線がサプライヤーの工場への生産指数を表します。全体的に赤色の線、つまり生産指示の方が注文数よりも多かったことがわかります。次にサプライヤーの工場への生産指示とサプライヤーが保管する在庫数を比べてみます。赤色の線がサプライヤーの工場への生産指数を、緑色の線がサプライヤーが保有する在庫数を表します。11週目までは赤色の線、つまり生産指示の方が多かったですが、12週目に逆転し、在庫数の方が多くなっています。これは11週目までの多めの生産指示が積もり積もって在庫となってしまった結果です。ここでサプライヤーの工場への生産指示と元々の需要である市場からの注文数に注目してみます。このグラフでは青色の線が市場からの注文数を、赤色の線がサプライヤーの工場への生産指数を表しています。赤色の線は青色の線と比べて大きく上振れており、市場からの注文数の変動はサプライヤーの生産指数と比べると微々たるものです。このことから、人の手を介することによって変動が増幅されていることが示唆されます。次に最終顧客の保有する在庫数とサプライヤーの保有する在庫数を比べてみます。このグラフでは青色の線が最終顧客の在庫数を、赤色の線がサプライヤーの在庫数を表します。赤色の線の方が変動が大きいことから、サプライヤーの方が在庫の変動が大きいということがわかります。これは一般的にはブルーウィップ効果と呼ばれるもので、サプライチェーンの上流にいる会社の方が
変動の影響を大きく受ける現象として知られています。つまり、伝言ゲームで後ろの方の人になればなるほど元の言葉とかけ離れていくように、需要の変動や在庫の変動では市場から離れていればいるほどその影響は増幅されてしまうのです。今回のシミュレーションでは2社間だけのやり取りを見てみましたが、実際には2次サプライヤー、3次サプライヤーともっと多くの関係者がいることも多いでしょう。このような時は3次サプライヤーなど市場と離れた会社であればあるほど変動の影響を大きく受けてしまいます。最後に同じサプライヤーの会社内にて資材担当者と工場の間の関係について見てみます。このグラフでは青線でサプライヤーが保管する在庫数を、赤線で工場の生産数を表しています。資材担当者が出す生産指数が工場の各工程に行き渡るまでにはタイムラグが発生するために、在庫が足りないと思ってから工場の生産がピークを迎えるまでは期間が開くことになります。資材の担当者はこのように工場とはタイムラグが発生していることを意識しておく必要があります。この意識がないと、すでに対応済みの問題を催促され二重に処理してしまったり、現状を適切に判断できなくなったりといった問題が起こり得ます。最後に在庫削減のためにできる対策について説明します。ここでは4つの対策について説明します。まず1つ目がリードタイムの短縮です。リードタイムには注文を出してから実際に生産が開始されるまでの発注リードタイム、工場で生産するのにどれだけ時間がかかるかの生産リードタイム、完成した製品が実際に納品されるまでどれだけかかるかの納入リードタイムの大きく3つがあります。先ほどのシミュレーションでも確認できたように、在庫が無駄に増えてしまう大きな要因は関係者間のタイムラグでした。それぞれのリードタイムを短縮することで、そもそもタイムラグが発生しにくい仕組みにすることができます。このような変化に強いサプライチェーンでは、構造として在庫が溜まりにくいです。2つ目の対策は、発注残、生産計画の把握・見える化です。今現在の在庫状況や納期遅れのことだけを見て、新たに出す注文数を決めてしまうと、先ほどのシミュレーションのように過大な在庫を抱えてしまいます。つまり、自分では臨機応変に対応しているつもりが、自分で自分の首を絞めてしまっているような状況を生み出してしまうのです。逆に言うと、過去にどのような注文や生産指示を出したか、きちんと把握しておくと、例えば、発注残が溜まっているから追加注文は控えよう。最近の注文は少ないから先月の計画分で間に合うだろうといった判断ができるようになります。3つ目の対策は、会社や部署をまたいだ情報共有です。先ほどのシミュレーションでは、あくまで届いた注文書や生産指示書のみでのやり取りであり、関係者同士の直接のやり取りはありませんでした。何か変化があった際などに適宜連絡を取り合うようにすると、サプライチェーンは機動的なものとなります。早め早めの対応が可能となり、無駄な在庫が溜まりにくくなります。最後に4つ目、生産ロット数の削減です。先ほどのシミュレーションでは考慮できていませんでしたが、ここで付け加えておきます。もともとの生産指示が100個、生産ロットも100個だったとします。需要が減ったために生産指示は100個から50個に減らそうとしたとします。しかし、工場からは生産効率を考えたら最低でも一度に100個は作りたいといった意見があり、生産ロットは100個のままになったとします。これでは実際の受注よりも50個多く作ることになり、在庫が溜まってしまいます。生産ロットを50個に削減できると、機動的な生産体制となり、無駄な在庫が発生しなくなります。
しかし、ここで注意が必要です。無理に工場の生産ロット数を削減するのはお勧めしません。生産ロットを減らしたくないのは、工場は工場なりの理由があるはずです。例えば、機械の段取り替えに多大な時間がかかってしまうために、一度セッティングを完了したらなるべく多く作りたい。そうしないと段取りばかり手間が取られて、長期的に見た際に稼働率が低くなりすぎて損をしてしまうといった可能性もあります。このような際には、まずは段取り替えの手間を削減してから改めてロットの削減を検討するといったことが考えられます。いろいろと対策を挙げましたが、最後にこれだけは覚えておいてほしいということを言います。それぞれの会社、部署では皆さんは一生懸命に時間に追われながら仕事をしていることと思います。忙しい時はどうしても自分の直接目に見える範囲だけのことに注力しがちです。誰でも忙しい時は自分の部署の今現在のことだけにどうしても目が行きがちです。しかし、そうではなく、関連部署や取引先、仕入れ先も含めた広い範囲において、これから先の未来のことまで考慮した高くて広い視野を持つことが大切になります。思い返してください。先ほどのシミュレーションで過剰な在庫を持ってしまったのは、周りのことまで考えず、今目の前に見えている在庫の量だけを判断基準にしてしまっていたからです。そのような高くて広い視野の下で仕組み作りや関係者との連携を意識することは、在庫削減のみならず、あらゆる仕事において役立つものと思います。